この記録はヒョウモンダコが貝を捕獲して持ち運ぶ様子を追跡したものです。その仕草はカメラのファインダーから見ているとなかなか面白く、見せてくれるじゃんという感じでした。ヒョウモンダコは興奮すると頭が三角形になるのが特徴だと金沢マネージャーが教えてくれました。そのあたりも見てください。